電池2本目登山口より入山します。ずっとまあ覚えてるのもあるけど、進行方向にピンクリボンが見えますね。本日は東回りピラミッド前列があるを向かいます。リボンが海の流れが踏み跡あるのか。あった立ち木刈上地の風が出した山地です。この斜面、谷、この谷を、向かいます。ここ道あるね。この谷だね。この谷を降りてきたけどきついなやつね、確か。だからこれをまだ、そこにピンクリボンあるけど、ここまで行って、これ絶対きついルートだ。
あの尾根じゃないかな。記憶をたどって、あの斜面を見ながら降りてきた記憶があるからな。
谷を登ってたら、あっちがピラミッドだと思うんだけど、一旦戻って一人とこは通ってない。
この辺の石は傾斜的に落ちてきたってことだな。こっからコロコロと。ということで、ピラミッド伝説はあっち。3本のセブン目印。遺跡こんな急登だったかね。運よくブルーは見つけたけど、あっち通ってくんじゃないのかな。ここ通った記憶がないな。ここだね。山走ってみたい。想像では
この斜面がもうピラミッドだったんだけど、想像頭の中の地図、斜面っぽいな。この斜面の向こうがピラミッドかな。ちらっとあそこで見えとる。ただここだな。こっちは違うと思うんだよな。いや、あの谷を降りてくっぽいな。ここ違うわ。あの谷だわ。おう、遺跡踏んでます。よし、ここだ。ここや。よし、見っけた。よし、来た。おお、すげえ、ここ。
来た。ピラミッド。すげえな。いやー、これは面白い。若干ここまで来るのに迷いましたが、まあでもトンガリ山はちっちゃいというか、おそらくこれはこっちに、はい、ピラミッドを背にして、あ、やべやべ。ああ、でも一点下っとるね。あっちから行っても一緒だったか。誰か人おるぞ。何とか、何とかだ。落ち着くの。
ないっすよね。こんにちは。頂上まで着いたか、これ。Yeah.